パラシュート部隊のおつまみラジオ。どうもパラシュート部隊矢野ぺぺです。斉藤優です。今日はですね、UAE のドバイ国際空港からお送りしております。ついにもうルローのラジオも、はい、もう国際化でね、ドバイで今収録しております、はい。まあ、皆さんご存知、まあ、ゴリパラの DVD、うん、来年出るね、うん、海外旅マダガスカル、はい、で、今週1週間も行くということで、はい、で今あの1個目のトランジットのドバイですね、うん、そうですね、まあ、福岡から夜7時に羽田に行きまして、はい、で12時発の、ドバイ行きで10時間、はい、超えてましたね、ちょっと遅れてましたね。でここでドバイで5時間ということで、待ちですね、まあ、とりあえずまだ半分も来てないね。なんか昨日出て明後日作ってたんで、うん、1日しかないですよね。だから6日間日本離れるけど、実際マダガスカルは普通2泊しかしないっていう、うん、そうね、コーディネーターの人が2泊ですかって、うん、びっくりしてたぐらいの、うん、多分イミグレーション、うんうん、でもちょっとムムってなると思う。そういうことですよね。少なすぎんなこいつらってなると思う。ちょっと怪しいよね、うんうん、同じ T シャツ着てるしね全員がね、まあ、ちょっとどういう販売方法になるかちょっとまた、うん、今後のお楽しみということで。いや疲れたね。疲れた、もう疲れた、ね、今、こっちで言うと7時40分、だから日本よりマイナス5なんですよね。5だから日本だと12時ぐらいですね。1時前ぐらい。飛行機は寝れましたか？結構寝れました。矢野さん結構寝てたね。はい、寝てました。全員通路側で縦位置で並んでたんで、うん、そうですね。隣は外国の子供でした。あ、うん、いや、でもお父さんは日本人やったんよ。だもしかしたらハーフかもしれんね。バイリンガルみたいな、日本語もちょっと喋る子供。なるほどなるほど。いや、うん、なんか何人か2割ぐらいね並んでる時に日本人 で、うん、で隣大事じゃない、うん、ゴリゴリのデカアラブ人だったらと思ったんだけど、うん、細細欧米人だったね。ああなるほどね。でもう座るや否やアイマスクして、うん、ご飯の時だけ起きてずーっと寝てトイレも一回も行かん、物静かな欧米人でした。あ、ラッキーやね。ラッキーです。旅慣れしてるんかな、うん、俺もちびっこやからその座席もそんな取らないし、いいね、いいなと思ってたら、まあ、終盤、うんうん、そのちびっこがトイレから帰ってきて、うん、座った瞬間に、うん、ピシャンっつって、うん、見たら、うん、俺の左足びしょびしょなんよ。あ待てと、どうしたどうしたと思ったら、ちびっこ何も言わんちゃう、うん、奥の親父にアピールするため、あっ冷たっ、あれっつって、ああもう 親出てこい、親、うん、でもまず何がかかったかが気になるのよ、うんうん、水だったらまあ別にいいじゃない、うん、もう乾きゃいいし、最悪しょんべんやもんね。そう、最悪しょんべんのかな、しょんべんはないと思うけど、うんうん、あ、これ何これ何これっつったら、あ、すいません、リンゴジュースですっつって、もあ、コップのやつね、コップの機内でもうベトベト、あ、もうそっか、もぶん殴ってぶん殴るか、うん、でもちょっとやっぱ大丈夫ですよとはごめん言えませんでした。ああ、それよくないね、そういうとこから戦争って起きるから、ね、やっぱ言えんかった、うん、でなんかもうでも申し訳ない空気がお父さんだけすごい出してたから、あ、大丈夫、まあ、しょうがないね。トイレ行ってもめっちゃ拭いて。子供だから、うん、結局子供からごめんなさいや総理は聞けませんでしたね。ちっちゃい子だからしょうがないです、うん、5歳ぐらいです、うん、そういうとこから争いところ、うん、その子が大きくなって、うん、そういう独裁者になる可能性が、うん、あの時機嫌悪かった、うん、ジャパニーズって、そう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 。いやでもびっくりしたのが12時、まあ日本初だから、まあ、日本時間でやるんかと思ったら1時ぐらいにもうそこ飯来ちゃうんだよね。そう、もう あれでしょ、乗ったらこっちの時間になるんじゃないの、わかんないけど、そういうルールなんかな、早めに来るのかな。でも1時間ちょいあったやろ、うん、飯出るまで、うんうん、だ出る前に食ってたやろ空港で。そうそう、羽田で、いや俺はもう羽田で食べて、
みんなで食べたんじゃない、うん、むちゃくちゃ高い天ぷらそば、うん、はい、あとうどんね1600円ぐらいするやつ、うん、でそのもう 寝たかったんだけど、うん、意外とこう飛び立つやいないご飯来たから、まあ、うん、しっかり食べちゃって、うん、でそっからあの進撃の巨人、うん、3話ぐらい見たら体感、うん、もう一回飯来たもんね。だから10時間乗ってたけど多分2時間ぐらいしか俺寝れてないよな。どっかで寝ないかんのよ。いやそうよ、だから寝るんだったらそこのドバイまでやったんや。あのそうだよな、言ったら日本時間で言うともう寝てる時間、ね、寝てる時間で、まあ、言っても今7時やし、うん、まあまあこのまま起きてりゃ時差ボケもそんなにない感じになるけど、うん、もう最初さんも寝てないから、でここの5時間で寝たりしたら夜寝れなかったりするよね。もうちょっと狂ってんだよね。矢野さんだから今調整を順調、ね、いや順調に調整はできてますよ。でもこっからまああと今2時間ぐらい経ってあと3時間ぐらいで、まあ、また5時間、うん、乗ります、はい、でそこから向こうではい、8時間トランジット、はい、トランジット待ち時間があります。またそこでも撮ろうと思ってるんだけど、うん、次ケニアね、はい、でそこからまた3時間乗ったら向こうの夜1時に着くんよ、はい、でそこからホテルでちょっと寝るらしいんよ。だもうよう分からんだよね。あの3、4時間休憩、休憩って書いてた、うん、休憩って言ってた。どうなんやろね。で風呂入るね。2日間ぐらい風呂入ってないことになる、ね、なる。歯はちょこちょこ磨いてるけど、うん、そうなるよ。だからもう大変やわ。ケニアをどうするかっちゅう話よな。これだからえぐいのがさ、回せないじゃん空港とかね、うんうん、取れ高になってないってとこが悲しいよな。ただの移動でまあ2日ぐらい取られる、うん、でケニアで出るか出ないか問題、うん、出ることは可能らしいんですよ。ワンデービザみたいなんで何時間か6時間やったっけ、うん、なんかトランジット時間あればいけるんですけど、そうそうそう、さっき調べたら、うん、まあ首都ナイロビ、うん、あのアフリカの三大凶悪地域っていうのが出てきて危ないよね。はい、タクシーとかでも普通に惑わってカバン持ってかれるみたいな。いやもうでも情報がありました。これは分からないです。いやみんな今ね悩んでるんですよ。8時間ケニア外出るか出ないか問題、うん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 、で携帯がつながるのがマダガスカルだと全員 SIM で行けんだけど、うん、ケニアではあのスタッフ矢野の1台しか携帯がつながらないから、うん、はい、はぐれたらもう終わりなんです。そうです、おしまいです。かといって8時間ケニアの、まあ、空港にいるかどうかっていうのもちょっときついし、うん、これ今むっちゃ今悩んでるんですよね。今さっきもミーティング行われてたんですけど、折衷案として空港の周りをうろうろするっていうパターンも、いやそれもいいであるんですよ。でもケニアに降り立ったっていう反抗をしたいわけ、うん、みんな。そうね、空港内はもうケニア行ったとは言えないじゃん、うん、一回出たいんだよね。出たい、出たいは出たい。やっぱそのケニアに足をつけたと、うん、そうそうそう、行った国にケニアを加えたいわけ、降り立ったというね。だから盗賊が襲ってくる可能性がある。いや知らないから言ってます。もしかしたらケニアの人聞いてたらそんなことないよっていうかもしれないんですけど、まあ、でも俺が思うに言ったらその東京でもその全然安全な、ほぼ安全やん、うん、でもちょっとこう危ないよっていう地域もあるじゃん。あるある、そういうことだと思うんだ。そうだよね。だからそのドクロマークのところに行かなければいいっていうか、まあまあまあ、ロス行った時もそうなんですけど、ああそうだよね、このエリアはもうスキッドローっていうところ入っちゃダメっていうところがある、うん、全部じゃなくて、うん、そのエリアを把握すれば大丈夫じゃないかなと思うんですけどね。でもそのドクロマークにもいい人はいるし、いい街にも悪いやついるからね。そうだからほら、なべちゃんがロンドン行った時に、うん、通訳のアレックス君が、うん、ロンドンで携帯パクられたやん、うん、あの電動バイクで写真撮ってたらパーンって盗んで行ってきて。だからそれがもう全土で行われてたら怖いよね。あのナイロビの難しいよな、うん、でももうこの5時間ですら結構ね、うん、でもこのドバイの空港は世界一でかいターミナルらしい。あ、そうなの、うん、今まだ俺らがいるのはもうあの氷山の一角にしか過ぎない。今とりあえず私象の置物だけ買ってきましたけどね。買ってたね、うん、金ピカのやつ な何ドルかもこっちの通貨だからもうよう分からんけど買いました。よかったな。 AED か AUD かって書いてて、うん、確か1AUD が40円みたいな。だから、まあ、そこまでやと思うけどその時知らんかったから、うん、よう言ったなお前、うん、俺コーヒー飲みたいなっつって、うん、ゴリさんと矢野ちゃんとスタバ行ったんやあったから、うん、で15って書いてんのよ、うん、
通貨が分からん。ドルやったら3000円もね。はい。で聞いたら、あの、ダラ。あら。あら。だから、1ドル150円だとしたら、コーヒー1杯2250円するの。すげえ。やば。お手上げです。じゃあ、象の置物の方が安い。安いよ。余裕で安い。やっぱり、全然安い。金とかも売ってたもんね。あ、売ってた、売ってた。すごい。金、ね、あと、普通にベンツ売ってた。ベンツ売ってた。あの、デューティーフリーでベンツ売ってたよ。だからここで買って本国持っていけば格安で、うん、あと格バリ高宝くじ売ってた。1枚日本だったら300円が6万円です、うん、へえ。でいくら当たんの？まあ一応5000万がしか、確率が5000分の1らしい。あ、めっ高いね。当たる確率が高くなってる。ただ6万中ね。そうそうそう。どっちを取るかやな。ハイジのあのあれ。ああ、そうね、沼やね、パチンコ沼。1個の単価が高いっていう、すごい。でもなんかすごいいい空港ですね。いや、空港はいい、ここはいい。でもアナウンスもあんま流れてないっていう、静かな、ゆっくりしていただきたいってことでアナウンスも流してないらしい。うん、なんかいや、でも次が一番長い待機だけど、俺はナイロビは俺の予想やけど、あの息の息じゃないわ、あの五島とかの空港ぐらいのレベルと思ってんのよ。いや、だと思うよ、俺も。だからもうそこまで、おうんちとかここでやっとった方がいいと思う。いや、もうぶっ放してきてる。もうやってる。さっきぶっ、あ、でもシャワー式でしたね。うん。シャワー式ってあれ、やったシャワー。いや、やらんかった。びしゃびしゃなんのよ。俺一回インドネシアでやって、どうやったって。いや、ちょっとなんか嫌だったんだよね。びしゃびしゃなるっちゃね。トイレも手洗うとこにも紙やったし。うん。あったあった。あったし。やっぱお金持ちの国だから。うん、やっぱそうね。いや、ちょっとまあどうなるか分かりませんけど、ちょこちょこ ね、 そうですね、取っていきたいと思ってます。もしかしたら次はじゃあケニアでお会いできるかもしれない。外出るか出ないかっていうのを、はい、ミーティングしたいと思います。はい、それでは。はい。さあ、ということで、はい、我々今、ケニアにいます。無事到着いたしまして、はい、今、現地時間の8時20分。日本で言うと、タス6です。2時ぐらい。2時ぐらいかな。2時半。で、まあ、出るのか出ないのかということで、まあ、結果ですね、はい、出まして。はい、出れましたね。で、その模様はですね、うん、またどっかしらで流れるということ で、 そうです、ね、ちょっと詳しくは。一応回したんで。ちょっとね、いろいろ大変で。そうなんですよ。これちょっと言わない方がいいもんね。疲れた。疲れた。8時間待ちなんですけど、うん、結果最後ギリギリでね、うん、ギリギリで来ましたけど。本編全然撮ってないね。まだついてないよね。あのケニアは取材、あの DVD の許可取ってないんで。はい、そうですね。でも何かしらで流すってことなんで、まあちょっとお楽しみにしていただいて。こっからやっと、あと3時間ぐらい乗ってマダガスカルと。ただ着いたらマダガスカル夜中なんで。はい。もうマダガスカルか六本松かどうかも分かんない。暗いからね。うん。なので、一回ちょっと休憩してからやっと撮影です。そうですね、大変やな。食って寝て食って寝てしてるからちょっともうボーっとしてるよね。そう、飛行機もさっきはさっきで、うん、だからドバイマダガスカル5時間、はい、あ、違う、ドバイケニアケニア どこか分かんない、はい、目の前でトミさんが満パン入ってるコーヒースチュアデスさんに、CA さんに、何百人と乗ってるのに、満パンコーヒー全こぼし、トミさんがされてて。俺、AirPods つけてて、はい、ノイズキャンセリングしてたよ。うん、周りの音聞こえないけど、はい、それを突き破るように、あちって声が。すごかったっすね。通路挟んで隣から来て、はい、俺は、揺れました飛行機ちょっと全部こぼれたんですよ。あの入れたばっかりのコーヒーだったんで、で僕次だったんでコーヒーもらおうと思ったんですけど、そのごたごたでもらえなかったんです。トミさんの一個奥の人にコーヒーを渡そうとしたんですよ、うん、で CA さんが手滑らして手前のトミさんに全こぼししたんですよ。一回転して胸元に全部こぼれて、はい、で新しいジャージ上下もらってました。航空会社のパジャマでテンパってたのね、うん、トミさんは暑いから T シャツを剥がしたい、うん、
で持ってつまんで浮かせるわけよ、うん、まあ、そうだよ。でも CA さんはテンパってて、うん、白い T シャツにシミがついちゃった、シミ取らなきゃっつっておしぼりを T シャツになすりつけて、で、あちっていうこの押し引きもんの空の上でね、で、うん、アフリカの空の上で俺その前にリンゴジュースぶちかまされたと、うん、ね、うん、トミさんのコーヒーの残りのこぼれたやつが俺の右足にビシャってかかって、俺の足もあちってなってんすよ。だからそうなるとこの次俺じゃねえかと思ってんだよね。俺はもうリンゴジュースとコーヒー浴びてるんですよ、うん、今のとこ。一応でもほらターゲット、まあ、できればゴリさんだと思う。まあそうだよね、ゴリさんが何こぼされるか、斎藤が何こぼされるかっていうところ 見どころ。そうですね、一つに、まあ、ちょっと次いつ取れるかどうか分かんないんですけど、まあ、ちょっと今日は難しいやろうからね。もうそうね、もう現地ついてって感じですから、うん、私は私であの 右隣があの、うん、多分だけど世界で一番明るいおばちゃんで座っててすごいのがもう着陸した瞬間にもうスタンディングオベーションしたぐらいつって拍手してたよね、うん、であの僕が食べてたらね、甘いスナック袋菓子みたいな、うん、ずっと食べてなくて、うん、多分だけどもらっていいっつってもらわれたそれ食べないなら、うん、食べる。どっかの国のゴリさんやな、うん、いやいろいろありますね本当。まあ、はい、詳しくはねもう映像で見ていただいたら、まあこれでしかもケニアでこれだからさらになのよ。もう一個、田舎っていうか、うん、もう一個やっぱ香ばしいとこ行くから怖いんだよね。怖い、もう知らない言語が飛び交ってて、うん、全く通じないんですよね。いやほんと。でも日本では日本で、ナベちゃんが今日誕生日だからさ、はいはい、いや俺も今あのケニアで誕生日プレゼント探してたんだけど、うん、横でしたらゴリさんがあのマサイ族の置物買ってたびっくりしたよ、これよかろうっつって、うん、すんごいなんか珍しいのよ、こんななんか置物とか買う人じゃないの、うん、やけにマサイ族に興味示してるんだよ。やっぱあれじゃない、 DNA にあるんじゃない、そのアフリカの、うん、そうなんだよね。だからマダガスカルで置いていくっていうのが一番優しさじゃないかなと思って。斎藤ずっと言ってるもんね、うん、故郷に凱旋どうですか、そういう気持ちですかっていう、マダガスカルじゃないからっていうのをずっとやってる、うん、回ってないとこで回ってないとこでずっとやってるけどね、うん、いやーすごいよ、もうとにかく待ったね、待った。やっぱでもね、ケニアの空港っていう感じするね、うん、お祈りする部屋とかもあったよ。いやそれは多分だから、そっち方面に行かれる方やろね、うん、宗教上のあれやろうけどね、うん、いろんななんか人種の、まあでもやっぱ黒人の方がほとんどなんで、うんうん、すごいなんかあんまり見ない風景だよね。そうね、思ったよりも、うん、まあいい感じの空港でしたね、うん、もっとなんか、うん、なんかちょっと沖縄テイストというか、うん、寂しい感じかなと思ったんですけどね、うん、全然だから夜中もどうしました、うん、ちょっとね、どうしました、やっぱ福岡がほら都市型空港だから夜空いてるイメージないけど、うん、もう夜中までやって今もね、バンバンミサイルも、うん、うん、いや大変ですよ。でもこんなことないからな、うん、ちょっとだからこの後マダガスカル編、うん、あるんだけど、うん、ちょっとお口直しにね、一、うん、回ちょっとほら、中野くんのトークイベントだったじゃない、サマーフェスティバル。ああ、この間やりましたね。三本立てで、うん、鍋ちゃんの凱旋ライブ。うん、鍋ちゃんがお金がなさすぎて、カードの支払いが、次の、うん、イベントの次の日に来るっていうので、うん、慌ててやったイベントね、はいはい。無事、皆さんのおかげで払えたみたいで。ありがとうございます。ありがとうございます。その後、我々のサマーライブっつって、はい、トークライブね、まあ。トークライブして、でそこで僕はすごい動画手に入れたっつって、はい、中野くんがね、うん、まあ、我々と出会う前、うん、やっぱな役者やってるけど何の仕事もないから何かやんなきゃっつって、うん、いいパソコン買って、うん、X とかに編集して動画を上げてたの、はい、でその動画がですね、はい、すごくてですね、うん、ちょっともうホラーなのよ。うん、じゃあ今日ちょっと1本だけこう見ていただこうかな。ああ差し込む、うん、映像でね、うんうん、何本かイベントでは見せたんだけど、うん、1本だけ、うん、どれがいいかな。
やっぱあれじゃない、靴のも、ああれね、うん、あの一番面白いやつね一番面白いやつ今から見せる、はい、それでは、うん、どうぞ。家でぼーっと靴箱タワーらへんを眺めてたらふと思いついた、お靴靴靴モンベル。うん、これだよね。これはさ、うん、お笑かそうっていう、いや分かんない、怖いのよ。しかもシャープ、うん、20か30のやつでしょ、うん、その前にそれだけあるってことだよね、1から。そうそうそう、怖いんだよね。いや45ぐらいもなんだよ、まあ、たまにおつまみラジオで紹介していこうかなと。怖いね、うん、これが今45本の中で一番ポップなやつなんですよ怖いよ、うん、ちょっとね、 せめて中ぐらいのやつでやってほしいけど、うん、一番ポップなやつが、うん、一番ポップなやつなんで。でもそのライブを終わりでなんか鍋ちゃんがね、うん、これで払いますわっつって、うん、ちょっとプラスになりますわっつって、うん、斉藤さんがだったら金返せよっつって、うん、まあ、あの旅費を斉藤さんが貸してるっていう状態ですよね、はい、100万貸してます。ですよね。返すのかなと思ったら、あ、すいません、ちょっと欲しいスニーカーがあるんでごめんなさいっつって、うん、で斉藤が怒んのかなと思ったら、うん、あ、ちょっと待ってスニーカーやめて、今度誕生日に俺がプレゼントで買うからっていやもう謎の会話よ、もうこれ、うん、怖くなって、うん、金貸してんだよね、うん、で買うっつってダメだよって言うんだら分かるけど、うんうん、いや俺が今度誕生日で買う予定だからっていう、そう付き合ってんの。いやいや違う、毎年白いスニーカープレゼントしてるからそれは違うやろっていう、それは違うやろって、もうよく分かんない状態になっちゃったんだよね。いやそうなの、いやでも俺もちょっと今物入りだから、できれば本当に返してほしいの。いやそうでしょ、嫁がほら、うん、東京行ってて急に知らない番号からかかってきたら、うん、ドコモショップで、奥さんが携帯壊れて、はい、名義が俺なのよ、はい、でその日に欲しいんだったら一括じゃないと買えませんっつって、はい、だからでマリちゃんとかあっていいですかっつって、うん、まあもうしょうがないんですってマリちゃんからいくらっつったら20万っつって、200円のテンションで言ってくるな、うん、で今ちょっと金ないから、うん、できれば欲しいんだよね。あ、返してほしい、うん、けどね、払った、それ払いました。私もあのイベントのやつといろいろ足して、うん、あのギリギリ払いました。あ、大丈夫です。皆さん本当にありがとうございます。カツカツですな。グッズ売れたやつとで、うん、はい、まとめてドンで物入りですな。そのお金アリウープした感じですね、そのまんまね、はい、マリちゃんに。しかし今もう休憩でみんなくたばってますね。海外の空港あれやね、あの整い椅子みたいなのがあるよね。そうそう、足が伸ばせて、ね、ちょっとこう横になれる感じ。森さんも今ドラクエしてて、うん、スタート出発の時に始めたドラクエでもドラクエ5、うん、携帯でできる、はい、もう今ビアンカと結婚するっつってたもんね、うん、いやでもフローラにしようって言ってた、うん、いや最初そうだフローラにしたわっつったけど、なんかちょっとセーブできてなくて、うん、やっぱビアンカにももう一回チャンスやるかなっつって、うん、言ったから、うん、誰が言うとんねんっつってどんなブサイクでも唯一女性を選べるタイミング、それがドラクエ5だからビアンカとね、フローラ。俺も一応ダウンロードしたんだけど、まあ、1600円ぐらいかな、うん、今なんか割引で、うん、1秒もやってないね。いや、なんかやり始めたら止まんないんだけど、うん、まだちょっとやってない。トミさんはでも、うん、最初で最後だろうな、女性を選べるなんて横ですコーヒーこぼされた後いやしかし矢野がいなかったらやばかった、ね、やばかった。スタッフ矢野、やっぱ矢野ちゃんの 98% 矢野がやってるから、はい、もう全部行くから、うん、だからどっかでパンクすると思う。いやだから俺はいろいろ聞かないようにしてる。俺も聞かないようにしてる。あの一回俺が香港で、うん、香港やったっけ、じゃあ上海、香港、香港です。香港で安倍ちゃんを怒らせちゃったっていうのがあるから、うん、いやだ、ね、いや俺もだそれあるし、うん、でも最初行く前結構聞いてたからペペ、うん、やべえなと思ってたの。え、聞いてたっけ俺、うん、でも今控えてんだね。今控えてます、うん、ちゃんとあのその辺はもうちょっと気をつけよう。はい、脱走しちゃうから、はい、
ちゃんとやってますんで。ということで、次はマダガスカルで撮れたら撮りますんで。そうですね。はい。ちょっといろいろバラバラしてるラジオですけど。はい。すいません。じゃあ皆さん、はい、また後ほど。さあ、ということで、我々マダガスカルにおります。無事上陸いたしました。すごいですね。スーパールーローのラジオということで。マダガスカルまで来ましたね。うん、もうね、本当に、昨日の夜中2時着いてホテルで、はい、まあ、ちょっと寝て、うん、今日2時半に着いたよ。2時半に着いたの。で出たのが3時半。あ、そうか。うん、多分そんぐらいだと思う。で、まあ、ちょっと3、4時間寝て、1日、うん、はい、もうね、まあ、精神と時の部屋かっていうぐらい、うん、もういろいろあったよね。いろいろあった。もうなんだろうな、カルチャーショックに次ぐカルチャーショックで。これはね、ほんとぜひ本編見て。いや、これはね、マジでね、人生観変わるぐらいちょっといろいろありましてね。ちょっとまあ具体的なことはまあもちろんね、あれなんですけど、まだ1日しか経ってないんだもんね。はい。まだ1日経ってないの、なんだったら。9時集合だったんで、うん、今12時間ぐらいで。こっちで言うと8時半ぐらい。いや、もういろいろ今日したんですけども、恐るべしマダガスカルっていうのだけお伝えしたいなと思ってますよ。我々、まあ、香港もマカオもモンゴルもインドネシアもね、はい、なんだったらまあ他の国もいろいろ行ってるけど、はい、マダガスカルなんだよね。パワーが南行っとるね。パワーつうかなんだろうなまあちょっと本当ね、ラジオしといてこれあんま言えないっつうの申し訳ないんだけど、まあ車乗っててもとんでもない事件ありましたし、街普通にお買い物をしようとしても、まあ、うん、もう、なんていうの、囲まれてね、うん、ありましたし。そうですね。もうなんだったら空港降りた瞬間やったね。うん、降りた瞬間に、ランニングカードって言って、どこどこホテル泊まりますとか、うん、入国の時に。うん、まあ大体飛行機で書くんですけど、うん、まあ、3時間のフライトっていうのと、ケニアからね、うん、でみんなもう夜中でずっと寝てなかったから、うん、気づいたらもう着いちゃってて、そう、でも大体空港で書けばいいことなんですけど、まあ、書いてなかったから、まあ、空港職員にね呼ばれて、うん、こっち来いって言われて、そしたら親切にね、みんなのパスポート見て書いてくれたんですよ。したらまあこれまたちょっともう、うん、言えないんだけど、いやいや、言えないのかい。いやいやいや、もう。言えんのかい。ちょっとびっくりしたよね。恐るべしマダガスカルっていう洗礼を受けたね。もう、誰が敵で誰が味方かっつうかね。うん、ずっと、一日全員が、ガイドさんもちろんいらっしゃるんですけど、ここから出たらもう本当、自分の国、もしくは他の外国と、うん、にいる時よりも本当に緊張感持ってやってくださいっつって、だからもう空港でいきなりそれだったから、もう全員がね、全員が何してくるか分からんっていう全員だから戦場に来たみたいなやつ、ね、いや臆病なやつが生き残るじゃないけど、もう全員領域展開してたから、もう今日疲れたもん。いや、もうでもだって1日しか経ってないんだよ。そうだよ、びっくりするわ。もうずっとなんか座ってんな、車も。そう、遠かった。で、ある程度午前中はいろいろ回って、うん、まあ、それもいろいろあったんだけど、うん、そっから車でちょっとこう田舎の方に移動するっつって4時間って聞いてたんですけど、6時間ぐらいかかったで、その移動中もね、もう道がもうえぐいっちゃ、本当にマジでいかに、だからね、国体道路が舗装されてるか、いかに安全か、ね、いかに沢楽が安全かっていう、うん、よくほらちょっとこう福岡でも大阪でもこの辺はエリアがちょっと治安悪いみたいなとかあるじゃない、うん、もうそういうレベルじゃないんだよね、はい、ワールドクラスですね。そういうレベルじゃねえんだよな。いや、いいとこももちろんいっぱいあるのよ。うん、すんごい、うん。あれはケニアか。ちょっともう、
分からんくなってきてるやろ。分からんくなってきてる。分からんくなってきてるやろ、もう。で、食べ物もパンチ効いてるし。食べ物のパンチがもうね、さっき。これはもうぜひ DVD で見てほしいですよ、ね。ごめんなさいね、もう宣伝みたいになっちゃったけども。これは見てほしい。あんまり言うとね、ちょっと見た感じになって、あれだから怒られちゃうからね。マダガスカルのガイドさんが、くの字になって笑ってたよ。そうだよ。くの字になって笑ってたんで。いや、ローカルなレストランと、ホテルのレストランっていう、ローカル行ってね、まあ、即ボムだもんね、即ボム。即ボムですから、これはぜひ楽しんでいただきたいなと。いや、ちょっと。これがだから、言ってももう明日、一日回って、夜一婚して、で昼ミッション次の日の昼ミッション行っても帰るもんね。帰るよ。だからさ、滞在時間とさ移動時間がほぼ一緒。いやいや、移動の方が長いけど、長いんか。でも俺はこの1日で、今日の、もういいだろうってぐらいの取れ高だね。もはや。いや、回してないとこに事件起きてるんですよ。だ、常に来るから。そうそうそう、車トラブルとか。ふとした時に来るからもう無理なよね、全部抑えるのは、これだから回ってなかったから言うけど、警察に憲兵に止められてね、うわ怖と思って、憲兵すらどうなるか存在が怪しいんだから。結構喋ってたよ、ドライバーさんが。うわーって喋ってて、金払わされんのかなまたと思って、とか、なんか俺取り調べとか受けんのかなって思ってたよ。そうそうそう、でそこでまた金取られんのかなと思って、そうして、まあ終わって走り出したから、ああいう政府と思って、ね、通訳さんに聞いたら、次の町まで乗せてってって言ってた。いやもうどういうからくり、考えられない。日本じゃ信じられない。昼間も出ますよね。昼間よ、ずっと昼間よ。全員がこけたもんね。もうね、ヒッチハイクかいっつって、マダガスカル着いた瞬間もずっと昼間、警察シンプルヒッチハイクしてくるっていう、これね、パトカー。でもそれが多分普通なんやな。そうだよ、もう全部普通、別に悪いことじゃない。それがもうマダガスカルの常識、っていうことやから、もうそういうカルチャーショックの連続なんですよ。連続や、いかに日本がめ安全で清潔で、ご飯が美味しいか、特に福岡、いち早くウエスト食いたいもんね。ね、さっきも矢野さんがもう回ってないホテルのレストランでスパゲティがまずいっつって、高級なとこよそこは。いや、まずいと言ってない、そうめん、麺がそうめんなんよ。麺がそうめん、ほっそ、ほっそ、それが文化やから、ね、柔らかい麺やったん。いや、もうこれそうめんじゃないですかっつって、そうめんやった。いや、もうちょっとあれそうめんやったやろ、撮影ないけどちょっと腹満たそうっつって、もうみんなパスタ頼んだね。したらそうめん、そうめんが来たから俺もちょっとびっくりしたよ。びっくりしたね。パンケーキ頼んだ。だってゴリケンちゃんもさすがにローカルレストランじゃちょっと震え上がってたもんね。ゴリさんも特に、その食に関しての、フロンティアスピリッツがない人やから、特にそうね、ビビってたから、やっぱその辺はやっぱゴリさんも一番もう敏感よね。役割があるやろ思ってて、ちょっと切れてたもんね。俺は俺、お前はお前っつって、俺はこれは無理やねんからっつって、まあね。言っとったけど、それぐらいの品物が出てきたから。これはな、ぜひとかね、まだちょっとしばらくあるけど、これだから日本時間の、日本でいうと木曜日か、木曜日に撮ってるってことか。そうなんよ。ちょっとお口直し、中野くんの、いやもういいよ、何回やるんすか、 VTR 言っとくか一本だけ、何回やるんそれ。 VTR ちょっとこう中野くんのやつ見てもらうわ。 どんなやついくの。ちょっと後でスキップに相談する。ああ、もう全部一緒やから。同じぐらいやばい、マダガスカルと同じぐらいやばいからさ。こちらです。ちゃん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 、うちのベランダには屋根がない、通り雨でも降りゃいちころだ、明日は雨、
明後日も雨、乾燥を置き回す金もない。明日は雨、明後日も雨、10年後は屋根あるかな。いやちょっと無事にね、うん、今回ちょっとラジオ短めですけど、ちょっとあの疲労困憊ということで、その分 DVD の方がもう鋭い作品になってますんで、来年発売になります。来年発売よ。ちょっと少々待っていただければ、うん、はい、いや今日たっぷり喋ろうと思ったけどもうね、うん、その頃にまたこのラジオ聞いていただいて、うん、そうですね、答え合わせ的な感じで、そうね、見終わった後とかでもいいかもしれない。だこのラジオのこの回のことを皆さん忘れないでいただいて、うんうん、で、ね、ベイビーたちは、うん、で、DVD 買って新たに見直していただく、うん、そうですね、いうことですいませんけども、うん、今日はちょっとこの辺で、ね、うん、マダガスカルから、はい、明日はマダガスカルの本領発揮、うん、アニマルウィーク、アニマル、明日はアニマルスペシャルだから、ちょっと早めに寝なさいってことなんで、そうですね、はい、すいません、ありがとうございます、ありがとうございました。ということでお送りしたのはパラシュート部隊矢野ベベと斉藤優でした。それではまた次回、さよなら、さよなら。